みたいと寂しくない。帰りがね、足が重く。お前ら。後ろ乗っちゃって。どっから飛んできたの？いや、気づかなかった。あ、そう。見たらいたんだ。いや、かわいい。後ろ乗っちゃってますね。次のさ、枝にもいるかと見てみたら葉っぱだね、あれ。2匹いると思っちゃった。違った。葉っぱだね。いや、かわいいな。綺麗でしょ。じーっといるよ。親待ってね。超いてる。お、来た。